猫は敏感な生き物なので、穏やかで落ち着いた態度を持つ人に惹かれます。大きな声や急な動きは避けることが大切です。猫は自分のペースで接触したい動物です。猫が近づいてくるのを待ち、無理に触れようとしないことが重要です。猫は遊ぶのが大好きです。おもちゃを使って一緒に遊んだり、猫が興味を持ちそうな動きをしたりすることで、信頼関係を築くことができます。猫のボディーランゲージを観察し、彼らの気持ちに寄り添うことができる人は